何ですか？よくわからない話ですね。ありがとうございます。だって小さな少女を幸せにしてくださったじゃないですか。はい、おじさまの星の銀貨は世界のどんなものよりも素晴らしいものですよ。面白いお話ありがとうございます。お疲れ様です。仕事はすべて終わりましたので、そちらに出来上がった書類を今から持っていきたいのでちゅが、今からよろしいでちゅか。それでは。失礼ちまちゅ。これでちゅ。はい。いいでちゅよ。後で困るのは所長でちゅし。じゃあ、私はこれで上がるでちゅ。失礼しまちゅでちゅ。何を言っているのでちゅか？寝ぼけてるのでちゅか？明日も早いのでちゅから、さっさと寝てくだちゃい。寝言は寝てから言ってくだちゃい。では、おやすみなちゃいまち。
誰？お前、私はお前という名前じゃない。名前、知らない。涙。悲しさとか寂しさとか、でも温かさとか、いろいろ。あっち、右の方から、真っ暗な場所から来た。
違う。もう。楽器じゃない。あっ、あっ、探し物。そう、わからない。うん、あ、もう行かなきゃ。あなた誰？またね、高弘。それで何が助かったのでしょうか。
わかりました。反省しています。